今回はモチベーションとクリエイティビティの関係について解説をしたいと思います。今までモチベーションというものとクリエイティビティというものをそれぞれ別で解説をしてきたことはありますが、そのモチベーションによってクリエイティビティが影響を受ける、クリエイティビティの質が変わるといったこと、これらを今回はなぜそのようになるのかというメカニズムと、具体的にではどうすればいいのかという対処法についても解説をしてみたいと思います。脳は全てを理解した情報をつまらないと感じるようにできています。私たちは貪欲にこの世界の様々な情報や様々な状況というものをより早く理解をして分析をして、そして予測をするということにこの脳は特化しています。ですので私たちは様々なことを予測しながら生きている中のその予測の精度を高めていく、これが生存上有利になりますので、いかに予測の精度を上げるか、そしてその予測の精度が上がっていくプロセスが実は脳にとってみて大きな報酬となるわけです。ここに私たちの知的好奇心というものが言葉として表現されている通り、自分たちが知らないものを知りたいと思うこの好奇心、欲求は、この不確実性を減らす、予測を当てるために予測が当たっていくように自分たちが学んで学習をして予測が当たるようになってきたというこの成長を楽しいと嬉しいと思うようになっています。なので不確実性が減ってくる、予測が当たるようになってくる、これは今まで分からなかったことが分かるようになる、理解していなかったものがより深く理解ができて、そして予測が当たるようになる、これが生存していく上でより有利になっていくわけですけれども、知らなかった状態、予測が当たらないと予測の精度が低い状態から予測が当たるようになってくる。で、この幅が私たちにとってみて報酬ですので、この上がり幅、上がっていく状態が私たちにとってみて大事なのであって、予測が常に当たるという状態、もう自分は完全に理解をして次に何が来るかというのはもう考えなくても分かるといった状態になると、人は飽きるという状態になり、それにもう興味を持たなくなる、つまらないと感じるようになっています。これは理解ができるものが環境の中で増えてくれば当然生きやすくはなるわけですけれども、しかし大事なのは環境は常に変化をして、そして常にチャンスを探さないといけないといったような、私たちが知的好奇心を持つことによって有利になったのは、そうした次から次へと未知の領域、これを探求して自分たちが住める領域を拡大したり、そして環境が変化したとしてもその環境の変化に適応する、時には先回りをする、そして準備をする、こういったことができるようになってきたことによって私たちは有利に生き延びてきたわけですけれども、その知的好奇心というのは知らないことがあるからこそ湧いてくるわけですね。なので予測が当たらないところから当たるというこの上がり幅に私たちはモチベーションを感じる、やる気を感じる、報酬として感じるということは、もうこの一番上の確実に当たる、予測が当たるというところに来てしまうと上がないので、常に予測が当たっている状態ですよね。なので次に予測が当たらないかもしれない、自分にとってみて未知のところというものを次は探すようになるわけですね。私たちは飽きてくると新しい情報、新しい環境、新しい行動を求めるようになっています。しかし私たちはその新しい領域に足を踏み込むとか、思い切って今までと違う行動を取るとかといった場合でも、それほど大きな一歩を踏み出そうと思いにくいわけですね。なぜかというと、自分にとってみて完全に新しい領域、新しい情報というのは理解をするのに相当な量のリソースを消費するわけです。脳のリソースを大量に消費するわけですね。そうなると、これは別のエピソードでも言いましたが、脳が大量のリソース、エネルギーを消費してしまった場合に、下手すると餓死してしまう、体のエネルギーを全て使い切ってしまう、そういったことを防ぐために、あまりにも新しすぎる脳への負荷が大きすぎるものに対しては、恐怖だとか不安だとかというものを感じさせることによって、それ以上理解しようとしないというふうにして遠ざかろうとするわけですね。そこから逃げようとするわけです。なので自分にとってみてあまりにも新しすぎる領域というのは不安を感じたり恐怖を感じる。皆さんがもし何か新しいことをしなきゃいけないとか、新しい環境に行かなきゃいけないという時に、もしその不安とか恐怖を感じたら、自分はその対象となるものをあまり理解していない、あるいは脳にとってみて負担が大きすぎるというふうに感じているというふうに解釈してもらえればいいと思います。ですので私たちにとってみたら、今まで慣れ親しんだ全く予測が完全に当たるっていうものに対しては飽きてしまってモチベーションが下がる。しかしあまりにも新しすぎる、全然理解ができない、こういったものに関しても恐怖や不安によって興味を持ちにくいということが起こるわけですね。ですのでいずれにせよそれはモチベーションが上がらないので、一番いいのは今までの自分の経験とか知識の生きるところ、
予測が当たるところから少しだけ外れたところですね。少しだけ新しいものというものが一番知的好奇心をかき立てられるわけですね。子供の頃は見るもの、聞くもの、行く場所、すべてが自分にとってみてまだ経験が浅いので予測が当たらないわけですよね。で、それも徐々に当たってくる。これができてくるので子供は楽しいわけですので、なので1歳から2歳ぐらいの自分で動けるようになってきて、そして少しずつ言葉も喋れるようになってくる。産後だけをつなぎ合わせたり、大人が喋っている言葉をただ口真似したり、それだけであったとしても、今までできなかったことができるようになっていく、今まで理解できなかったものがなんとなく理解できるようになってくる、なんとなく認識できるようになってくる。これが子供にとってみて報酬なわけです。なので子供は常にモチベーションが高い、知的好奇心に溢れているように見えるのは、それは彼らにとってみて全てが新しいからなわけですね。なので、そういう意味では大人になってくると、あらゆるものが新しくなくなってくるということが起こります。私たちはとかく自分たちの今まで繰り返してきたことの延長をどうしても継続してしまう傾向にありますので、ある程度自分の生活だとか考え方、価値観みたいなものを自分でも認識して、それに対して最適化していくということをすると、その習慣化していくのもそうですけれども、新しいことはほとんど起こらないというふうになってくるわけです。なので、今まで考えもしなかったような場所に行くとか、今まで話すこともなかったような全く違うタイプの人と話すとかっていうようなことを考えると、ちょっと億劫な気分になってめんどくさいなと思うわけですよね。これはエネルギーを大量に消費するだろうなと思うと、今までの最適化されたエネルギーを最も効率よく使える生活、脳の使い方から逸脱するということになりますので、それはある意味で最適な生き方かもしれませんが、自分のモチベーションを上げるという意味では、やはり今までとは違うことを少し取り入れてみて、そこに興味を持つ、予測が当たらないことをやってみる、これが大事なわけですね。なので予測が当たらないことをやるとモチベーションが湧いてきます。知的好奇心をくすぐられるからですね。ルーティンを組んで一日自分の習慣というもので固めて最適化しているような生活を求めて、そのように設計したとしても、不確実性のあるところ、予測が当たらないところというものも一日の中に組み込んで、それも楽しんでみてください。ここでクリエイティビティというものが絡んでくるわけですけれども、私たちのモチベーションというのは内的なモチベーション、好奇心によって駆動される、自分が知らないことを知っていく過程で予測が当たるようになっていく、これがいわゆる内的モチベーションというやつで、自分の知的好奇心を満たしたいがゆえにその対象により深く接したり作業をしようと取り組むという、これが内的モチベーション、内的動機と言われるものですけれども、それに対して外的な動機づけ、これは他人からの評価とかお金による報酬だとか、そうした自分自身の中での知的好奇心によって駆動されるのではなくて、外的なものによって駆動される。なのでそれを手に入れるためにやっているとなると、クリエイティビティに差がついてきます。どちらもモチベーションという意味では行動をしようと、前へ進もうとする、駆動する力にはなるわけですけれども、根本的な違いは、内的モチベーションというのは自分が知らないことを知っていくというプロセスの中での脳の報酬なので、自分にとってみての報酬というのは外側から見るとわからないわけですよね。なので自分はもう予測が当たっているという状態から予測が当たらないものも少しずつやっていきたいなというふうにして、予測が当たらない、当たりにくい、自分にとってみてまだ未知な領域があるというところであれば、そこに自分の予測が当たるようになっていくという過程を楽しむので、そこに取り組み続けられるわけですけれども、それは外側から見ている人には分かりにくいわけですね。しかし外的動機というのは、外的なモチベーションを上げるためにあらかじめ先に報酬をちらつかされるわけです。ほとんどの場合はもう初めにこの作業をやったらいくら払いますとか、こういうことをした人は褒めますといったようなことがあらかじめ提示されるわけです。提示されるからこそ外的モチベーションとして外的な報酬として機能するわけですので、これは暗黙的にであったとしてもそれらは提示されている場合がほとんどなわけですね。大人になってくると勝手にそれを期待して自分の中で勝手に外的動機づけというものを自分で行ってしまうということもありえますけれども、それはそういった経験を過去にしているからですね。なので勝手に外的な動機というものを自分で設定してしまってそれを期待するということをやりながら、その外的動機づけによって動いていく、それに取り組むということもできるようになるわけですけれども、この両者の違いは、外的モチベーションというのは何かに取り組んで知らないことが知るようになる過程を楽しんでいるのではなくて、それらを取り組んだ結果として手に入るものにもう注意が向いてますので、その途中過程は自分がそこで何かを楽しむではなくて、それを手に入れるための手段になっているわけです。その最終的な報酬を手に入れるために
その途中過程はできる限り最適化した方がいいわけです。仕事ではその報酬が決まっている。例えばこの仕事やったら 1万円ですよと言われたら、この1万円をもらうためにこの仕事はさっさと終わらせた方が自分にとってみて有益なわけですね。限られたリソース、時間だとか、あるいはそこにかける労力だとかっていうものをできる限り最小にした方が、そこに投じた時間とリターンであるそのお金を考えると、その関係を考えると、リターンが最大化できるのは、そこの途中過程をできる限り省略すると。どういうメカニズムがそこで働くかと言いますと、最適化しようと思った場合には、自分が選べる選択肢の中から確実に自分が予測ができるものからチョイスしようとしてしまうわけですね。これはクイズだとか4択になっているとか、作業でも自分がある程度やったことがある作業が選択肢としてあって、その中でも一番得意なものとか一番やりやすいものを選んでいくという形で仕事をこなしていこう、その作業をこなしていこうとするように自分の注意が向くわけですね。これは収束的思考といって、その選択肢の中からどれをチョイスするかというふうにして視野をどんどん狭めていく、その思考の範囲を狭めていくことによって効率よく最適化した手順で取り組むことができるということですが、これはその目の前に答えがある、正解があるという前提であれば、それはうまくいきます。なので、外的動機づけがうまくいくときというのは、比較的簡単なタスク、答えがあるようなタスクであれば、外的動機づけは比較的うまくいきます。ですけれども、その与えられた状況だとか選択肢の中に答えがないかもしれないっていうような状態の場合、これはクリエイティビティを求められる場合ですね。今までなかった選択肢を新しく生み出さなければならないといったような状態だと、外的動機づけではうまくいかないわけです。最適にしていこうとして探しますので、例えば4択のクイズを出されて、この4択の中に答えがないみたいな問題だと、皆さん怒ってしまいますよね。困ってしまうと思います。しかし現実の世界というのは実は大半がこういった問題なわけです。選択肢や答えが提示されているかのように見えるけれども、実際はその中に答えがないということの方がほとんどなわけです。なので、クリエイティビティを発揮するという意味では、内的動機づけの方が重要で、内的動機づけをされている場合、好奇心によって駆動されている場合というのは、自分が知らないこと、知ろうとする、ここが報酬なので、となると、目の前に提示されているものの中で、確実に自分が知っているというものよりも、知らないものに興味を持てるわけですね。確実に予測が当たるというものよりも、予測が当たらないかもしれないものに目を向けるようになる。これが、いわゆる発散的思考というやつで、先ほどの外的動機づけで駆動される思考の仕方は、収束的思考、範囲を狭めていく、選択をしていきながら取るものをどんどん狭めていくといったような形での、消去法的な選択の仕方けれども、発散的思考に関してはここにないものも含めてどんどんと選択肢を自ら作っていく、探ろうとする、選択肢になるものが自分の中から生み出していくということをしていくわけですね。これは自分が知らないことに興味を持つ、知らないからこそ面白いと思える、興味を持てるといったような心理メカニズムになっていますので、そうなるとこの発散的思考になっている状態というものはクリエイティビティを発揮しやすいわけですね。なので内的動機づけによって駆動されている人というものはクリエイティビティを発揮しやすい。しかし外的動機づけによって駆動している人というのはその逆で、単純なタスクや簡単なタスク、答えがあるタスクに関しては効率よくやろうとするというので、そういう意味ではその取り組もうとしている作業領域が簡単なものを効率的にやっていこうとするようなタイプの仕事なのか、そうではなく今までない、前例にないようなものを生み出していかなければならないといったような領域なのか。でこれはその作業を取り組もうとしている人にとってという意味ですよ。目の前に並んだタスクがある人にとってみれば、自分はもう全て予測できるような確実なものばかりの選択肢だと思っている人からすれば、これは単純なタスクだと思うかもしれませんが、それらに並んでいるものが全て自分にとって初めてであれば、それはその人にとってみれば初めてのタスクということになりますので、そうなると全ての人にモチベーションを上げる動機づけができるような、実は報酬だとか評価だとかそういったものは本来はありえないわけですよね。なぜならその人がそもそも持っている予測の精度というものは人によって違う上に、それを取り組んだその仕事に関してもその人にとってみての経験とか知識が違うと。そうなるとある人にはこのタスクは簡単なタスクで単純作業なので外的動機づけでいけると。しかし別の人にはこれは内的動機づけをしないと取り組めないといったようなことも起こるわけですね。外的動機づけというのはその報酬を先にちらつかせて強調することによって外的動機づけというものを外側から
与える、そういった意識を注意を向けさせるということも可能なんですけれども、自分自身で外的動機づけを勝手に期待してしまうということも私たち大人になると起こります。なのでまだ報酬はもらえてないけれども、これをやると報酬もらえるんだろうなと期待するだけでも外的動機づけが発動してしまうわけですね。これは人に褒められたいとか、人によく思われたいとか、こういったことを期待するというのも、これも外的動機づけを自ら生んでしまっている原因になります。毎回外的動機づけというのは他人から干渉されたり、他人からそのように割り振られたからそのように駆動するわけではなくて、もう自らそのようにして勝手に期待していく、勝手に自らを駆動していくということも外的動機づけの場合も起こります。これは外的動機づけを他者に置いているとか報酬に置いているという人と、内的動機づけを中心にして駆動しているという人とでは何が違うのかというと、その人の精神的な発達度合いによって違うわけです。ここで発達度合いという言葉を使いましたが、これは年齢によって成熟していくわけでもなく、特定の教育を受けたらそのようになるというわけでもないんですね。これは不思議なことに、年齢が若くても発達度合いの高い人もいれば、年齢が高くても発達度合いの低い人もいるわけです。なので実はその発達度合いに応じて仕事の割り振りだとか報酬体系だとか評価というものを本当は使い分けないといけないわけです。しかし私たちのこの社会、学校にしても会社にしても一律の評価基準、一律の報酬というものを設定しています。報酬に関してはそのマネージャーとか役職とかによって階段式になっていて金額が変わったりしますが、本人の発達度合いとそして与えられた仕事のこの掛け合わせによって本来アウトプット成果というものが変わるはずにもかかわらず、そのうちの精神的な発達度というものは入ってないわけです。なのでこの社会の中で生きづらいと思っている人というのは、自分の発達度合いに対してその環境が求めているもの、その環境が評価しようとしているその評価の物差しが合ってないということなわけですね。幸いその物差しが合っている人に関してはその環境は喜ばしいかもしれませんが、しかし実はその発達度合いも変化します。発達が上がってくると、今までは自分にとってみていいと思っていた環境、ここでモチベーションが高いというふうに思えてた環境がいつの間にかモチベーションを感じなくなってしまう。これはよく言うのは中年の危機といって、精神的に成熟してきたことによって、今までは面白いと思っていた、今までは熱狂できた、今まではモチベーションを感じられた、なのになぜかもう今は同じことをまたしたいとは思わない。熱狂している若者を見て羨ましいなと思う反面、だけどまた彼のようにやろうかとは思えないと、かつての自分のような働き方をしたいとも別に思わないと。それはなぜかというと、精神的な発達度合いが上がったからですね。なのでそうなると自分を駆動するモチベーションの源泉というものが変わってきてしまっているので、なので今度はそれに応じた仕事の取り組むその対象を変えないといけないわけですね。なのでそういう時が思い切って転職をしたりとか新しいことを始めたりするチャンスでもありますので、そうなると今までの経験だとか今までの知識というものから少し新しい領域にそれがうまく使えるけれども、でも全てが予測通りではなくて予測が外れるところというものを組み入れてみるということをやってみると、またモチベーションが復活するということが起こり得ます。しかし私たちは長らくいろんなことに取り組んでくると、もう自分にとって新しいことはないと思いがちなわけですね。いろんなことを経験していろんなことも知っているので、やる前からもう大体こうだろうなと予測してしまうと。で、大抵やる前の予測というのは実際にやってみた時の予測とは全く違ったりもするものなので、きっとこうだろうなと思いながらも少しやってみれば違ったなということは本当によくありますので、やる前からきっとこうだろうなと思うようであれば、実際に少しだけ試してみて軽く取り組んでみて、その中で俺はできなかったことだけどもやってみると面白くなっていくかもというふうに予測が当たらないところが当たっていくという、その過程が面白い、楽しめるというようなものが見つかれば、そっちの方に少しずつシフトチェンジしていくというふうにしてモチベーションを上げてもらえればいいんじゃないかなと思います。部下だとか後輩だとか、もしお子さんのいる親御さんであれば、自分よりも精神発達度が低い人に対して接する場合にそこの使い分けが大事なわけです。本人にとってみて簡単なタスクであると。なのでそれは最適化してやった方がいいというふうになった場合は外的な報酬でも効果はあります。しかし本人にとってみてまだ未知の部分が多くて、そして予測があまり当たらないというようなところ、本人から見てそういうふうに取り組んでいる作業が見えるだろうなというふうに判断した場合には、なるべく内的モチベーションの方を刺激するようにしてあげてください。内的モチベーションに関しては本人がどう思っているか、本人がそこから何を得たかというそこを聞いてあげてください。アウトプットとしてどんなものが出来上がったかに対してのフィードバックではなくて、どういう視点で何を見ていて、そこから何を感じ取って、どういうところが面白くて逆にどういうところが難しかったのか辛かったのかといったような、その本人の心の内面ですねの方に注意を向けて、そしてそこを会話の中で本人自身に
意識を向けさせてみてください。そういった内的動機づけで作業している人に対して作り上げられたアウトプットの成果物に対してのフィードバックっていうのは実はあんまり効果はなかったりします。それよりも本人がそのプロセスの中で何を気づいて何を学んだかっていうことを言語化してあげたり、そこにより深い注意を向けるような意識づけをしていく中で、本人がいろんなことに気づきながら学んでいきながら、その中でモチベーションも高くなり、そしてその中で今まで見えてこなかったものが見えるようになり、感じ取れなかったものは感じ取るようになり、微妙な差に気づけるようになっていくという形で、本人自身がうまく修正をする能力を見つけて、もっとよりよくアウトプットをできるようになっていくということが期待できますので、なので早々に結果としてのアウトプットにばかりフィードバックをしすぎない方がいいというのはそういうことになります。逆に単純なタスクとかもう答えが決まっているようなものというものはもうどんどんと答えを教えていいですし、そしてそれを最適化する方法をどんどん褒めてあげる外的動機づけでいいと思います。しかし外的動機づけの場合は、その動機づけられたモチベーションが維持する時間がかなり短いので、なのでこまめに外的動機づけをし続けなければならないという手間があります。逆に内的動機づけは持続時間が長いので、なのでそんなに頻繁にフィードバックをし続ける必要がなく、本人自身がその過程を楽しんでいるという、それ自体が報酬になり得るということですね。なので外的動機づけはそういう意味ではコストが高くつくわけです。そこに対してフィードバックをし続けなければならない。そしてその報酬として有効なだけの何らかの外的なものを提供し続けなければならない。それがお金であったり、声掛けであったり、何らかのコミュニティとしての場であったりといったような外的なものを常に用意し続けなければならない。なぜならモチベーションが長く持続しないからですね。なのでモチベーションを上げ続けるために延々と外側から提供し続けなければならないといったことが起こります。そういう意味ではコスパが悪いわけですね。しかしそれでもモチベーションが上がる部分もありますので、使い分けですね。なので基本は内的モチベーション、内的動機づけの方を中心に接しながら、そして自分自身もそれを意識しながら、そして時に、単純なことであり繰り返さなきゃならない、あるいは答えがもう決まっているみたいな領域を取り組むというような時には外的モチベーションをそこに持ち込んでうまくバランスを取るというふうにして乗り越えてもらえればいいんじゃないかなと思います。モチベーションというものとクリエイティビティの関係、今回はそれについてお話をしましたので、ぜひそのクリエイティビティを発揮させられる場面では内的モチベーションの方に注意を向けて、そうではなく単純作業として効率化していくといったような領域に関しては外的モチベーションの方もうまく使ってもらえればいいんじゃないかなと思います。私の著作超える技術、まだ読んでない人は Amazon でポチって買って読んでいただければと思います。それ以外にもいくつか書籍書いてますので、気に入ったものがあれば買って読んでいただければと思います。それでは今日もお疲れ様でした。